あよあるかー、俺バキュンか、バキュンか、バキュンか。本日の企画は家大掃除してみたー。今年の頭かな、エスコさんのお年玉動画出させてもらったんですけども、はい、そこでなんとスクワッドの引っ越しが確定しまして、まあ、都内進出ということで、まあ、引っ越しの準備をしてきたんですけども、はい、まあ晴れて今月この家を出ることになりました。はい、おめでたい、ついに。次ここなくなるから、うん、家次決まってないでしょ。ここを出たら次家が見つかるまでお家はございません。はい、よーし、よーし、おめでとう。こんな YouTuber いない。まあそんなんはもうどうでもいい、うん、一旦ねこの部屋を空にして明け渡さなきゃいけないんだけど、ひどいありさまなんですけども、ゴミを捨てるのはもちろんなんだけど、こういうのどうするっていう言ったら、引っ越しならこれを次の家に持っていけるんだよ。まあまあ、うん、次の家がないから、それまでなんかこういうのどうするとかを話しながらみんなで片付けしていきたいなと思います。だからまあミッション1はゴミを全部捨てる、ミッション2は家具の行き先を決める、はい、はい、でミッション3、これ一番大事、俺のイヤホンを探す。いいね、プライベートでやってくれる。お前さ、探すというよりかはこの家の被害者です。僕のイヤホンは今日一日かけてやるから。そうだな、2年間かけて汚した家を今日一日で片付けないとやばい。チャンス今日一日しかないから。ただ中身が見えないものを捨てないこと、なんかビーツが入ってる可能性がある。そこに関してはごめんなさい、俺は捨てます。コータは大丈夫。お前さ、俺の心拍も捨てるよね。タバコの心拍あれなんだ。俺さ、お前さ、これだけちょっと言わせて、吸い終わった空の箱に置いとくの、したら心拍だけ捨てて空の箱残してる。確信犯なの。綺麗にするっていうスタンスならどっちも捨てるじゃん。空の箱だけ残して心拍だけ捨ててる。いやでもあれだよ、コータタバコ吸わないからさ、分かんない。そう、そこは俺の優しさだろ。机の上にさ、俺が綺麗にしてるのに汚されるわけやん。机が汚いかはちょっと後で見てこうよ。まあまあ、本当に机が汚いのかは、うん、で今日は俺容赦なく捨てるよ。で今日は一応聞くわ、確認するし、ちょっと部屋の分担とかもあるから。これそうだな、バカお前は、まあ、じゃあそれでは早速お掃除やっていきましょう。せーの、あーちょスクワットということで、まあ一応、まあこれちょっと見てもらったら分かる通りなんだけど、今の現状をね、ちょっとお見せしますね。今の我々の部屋がこんな感じになっております。箱素晴らしく綺麗な家ですね。誰の本当にとりあえずこの部屋をきれいにしなきゃ俺らは出れねえんだ、いいから。今からやるんだけど、言ったらこのリビング、ここと和室、3人3人で分かれるから。和室地獄だぞ。やりましょう、チーム分け。とりあえずグッドパーで分かるよ。マジでコータと一緒がいい、他は遊ぶから。俺もコータが絶対、俺他遊ぶから絶対やだ。お前が一番外れるのないから。お前が外れない。お前が危ないやつだよ。せーの、グッドパーでございましょう。やったー、ケンコとコータいる、イージーゲームだー。でも大事なのはこう、なんか和室か、ここで和室選んだ場合、俺とタワーはめちゃくちゃ遊ぶ。飲めよ。普通にやるよ。これでこのリビング掃除するか和室掃除するか決めるからね。せーの、最初だけ、最初だけ、ぽい、よっしゃー、選んでいいよ。和室。ありがとう。マジで最悪や。お前大好き。笑い方うそ。お前。じゃあやろう、もうさ、やっていこう。やりましょう。はい、ということで和室チームでーす。はい。なんで和室なの？ニャッピー。手映して。なんでペットボトルもう1個置いてんの？意味がわかんないし。なんで？でも足の踏み場がある時点で勝ち確なのよ。だって段ボールにまとめるだけで素早く終わらせられることができる。この段ボールだって畳めば終わるから。畳めば終わるんだけど、靴とかなんかいろんなの入ってる。これ
これハルコの靴じゃん。ね、ハルコ覚えてる。ヤジにあげて、あいつが履かないで、もう置いていっぱなしなの。持って帰るよ。持って帰る。マジであげんのやめよ。マジでやめよ。こんだけ。じゃあまあとりあえずやってみますか。すぐやっていこう、はい、もう段ボール2つ3つくらい作って、はい、そこら辺にとりあえず物だけ詰めて、いるのといらないので分けるか。そうだね、企画用とか。そうだね、1回だから企画用の段ボール、ゴミっていうかいらんの、私物系の段ボールとか。ああそう、分けて分けよう。じゃあお願いします。じゃあリヴァイ段ボール持ってきて。誰がリヴァイだよ。誰がリヴァイのシーンだよ。こうやってやってこうやってやって、誰がリヴァイのシーンだよ。まあ、かやっていこう。はい、じゃあやっていきましょう。あのポケモンマスターのサトさん。ポケモンゲットだぜ。やねんだよ。やめよって。やめろ、ふざけてるよ。おめえらがよ。こいつだよな。はい、ということでリビングチームでーす、はいはい、じゃんけんでとりあえず100割決めよう。1個が洗い物。洗い物も入ってんの。1個がこの机の上で、1個がカメラ。一旦そっからやる。一旦そうなの。じゃあ勝ちから決めていいから。オッケー。最初はグーじゃんけんぽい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 。やだー。最初はグーじゃんけんぽい。やだー。ピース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 。おめえらを信じてるから、俺はカメラマン行くから。まあ、机の上の方が多分楽ってこと分かってるから、俺机の上でいいよ。机の上ね。コータは洗いもんで、うん、オッケー、頑張って。じゃあ一旦そっからやろう、はい、お願いします。すみません、はい、ハエが2匹溜まってます。あ、捕らえること成功しました。捕らえることに成功しました。ちょっと待って、何これ、なんて食べ物ですか。多分ですけど、白カビです。やばい、俺見たことない食い物出てきたって。これあ、いらっしゃい。やば、どうした。もう終わる。あ、もう終わる。やっぱ、タワーが使い物になって、はるか使い物なんだよ。あ、そうなの。あいつディスアピアだからさ。はい、カメラ。はい、ちょっとこっち行きます。この写真。はい、うん。これ何？これはタバコのゴミです。タバコのゴミだね。うん。このやつあるね。この銘柄誰が吸うやつ？これね、うん、トリックがあるの。これは俺が吸ってるカラバコなんです。でも、うん、これ、うん、よく見てほしいんだけど、うん、これターノです。あ、これターノ？あ、茶色いやつがターノか。そう、茶色いやつがターノだから。紛れ込まってんだ。ね、あいつ全部ヤジの選手をつしてるよ、うん。あいつよくないよね。はい、お、本当緑も、緑はでもお前のだね。同じ比率であるわ。あいつふざけてるわマジで。やばくない？洗い物なんだね。なんでこいついいの？話参加してんの？お前ここじゃねえだろ。こいつ袋取りにあげます。落としてっかじゃん。あ、ターン。あ、主犯だ。カズがサボりながらずっと悪口言ってた。もう戻ってこないかな。うん、なんつったの。ターン使えねえ。ターンよりもカルカの方が使えねえって言ってた。こっちでサボりながら。こいつ違う。こいつは何お前。こいつずっとカメラマンしかしてないのよ今。一瞬見てほしいんだけど結構綺麗になった。そう、お前何回来てんの。お前だけゴミ袋行くみたいな。取り行くって言って5分ぐらい帰ってこないの。全然帰ってこない。笑これはやばい。あ、今ね、三脚を取りに行ってたらやばいって声が聞こえたから急遽来たんですけど。これはやばい、マジで。どうしました。これはやばい。ちょ、やって。この下、カズ開けて。この下やばい。いや、この下このままだったね。このブルーシートだけさ、やったじゃん、うん、カズ開けて。この下、開けて。もうマジで、マジで、なんで俺行くんだよ。いいか、いいし。え、マジでやばい。腰折れたみたい。腰折れないだろお前。これ怖かったね。ごめんね、怖い思いさせちゃって。俺が守れなくて。俺がやっとく。よく立ってられんな。この中に本物がいるかもしれない。人狼ゲームしよう。いい人狼ゲーム。この中に本物がいるかもしれないから。固定しようもん。やめて。おい、お前、なんでそれできんの？
ブ私じゃなくていい余裕のない二人だったし気づけば喧嘩ばっかりしてさごめんねもしいつか名前だガムテどこにあるはい途中経過でーす、結構綺麗になってきましたねうんなんかもうほんとゴミ袋があるからちょっと汚く見えるけど床が見え出しましたようやくうんやっとということで最後に、まあ、トイレと風呂をね、うん、掃除しなきゃいけないんですけどもこれやばいぞ公平なじゃんけんの結果ケンゴさんとターさんになることになりましたありがとうありがとうございますありがとうこの中でもトイレの方がまだこういうブラシがあるんですでも風呂場こすんなきゃいけないから風呂場だって2年間ぐらいずっと放置されてるやつやばい、はい、風呂からダメよじゃんけんじゃんけんで風呂に関しては使ったことねえだからダメよあだからダメだってヤジしか入ってないトイレの方がまだいいと思うよトイレトイレと風呂もお願いしますお願いしますじゃあ綺麗になったなと思ったらコウタ呼んでコウタが判定してあ綺麗か OK か俺厳しいからそうお願いしますお願いしま す, お願いします、終わらしとこうはいということで、掃除終わりましたはいよいしょいやすごい殻の量が出ましたねいやすごいわこれは全部で何袋なんだ今ここの部屋にあるので15おお玄関に8袋置いてあるんでトータルこのサイズが23袋出ました23袋ねおすごい、まあ、一応ビフォーアフターの映像どうぞということでちょっと家具を誰が持って帰るとかマジで持って帰りたくない正直さ、うん、そこが一番ヤバくないそこがヤバいコントナー借りれたらコントナーにぶち込んじゃえば不安は残るけどでもやっぱ綺麗になってる、うん、でももうここで撮影するの最後か寂しいななんか俺この画角が寂しいもんえこれ本当に最後だからもう二度と来ないよコントナーあーそっか最後だねなんか別にいいと思ってたけど最後の最後になったらなんかちょっと悲しいな悲しいよだってもう1万人から65万人ぐらいの相当すごいよでもそう考えたらえなんか言いたいこの家で言いたいことあったら言っていいよ誰かなんかあれだな、はい、2年を通じてずっと変わらなかったこの家はくっさい匂いが全然変わらなかったあ初期の方からちょっとだけ臭かったもんね最初めちゃくちゃ抵抗しまくってさお香みたいの炊いたりとかさ相当も余ってんじゃないだからめっちゃ余ってたりとかシプリームのお香使ってなかったっけ俺シプの、 あのお店の中のお香使ってたりディフューザーをもう何箇所にも置いたり置いてたなあれ1ヶ月ぐらい持つじゃんあ多分この家のせいで3日ぐらいなくなってます吸収が早かったよ3日もピカピカになってピカピカだったからね3日ぐらいもう結局最近たどり着いたのがバボを食うといい時間をかけて最近思いついたあれ聞いたのか分かんないけど臭くないよねバボを置いてここにある多少はねもらってきたバボを分からんじゃないか今まで結局誰が来たんだろうねアバンティーズさん他にも回しますかすごいあとユニノリのタクヤベイソさんだ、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 ベイソさんということで以上スクワットの大掃除動画でした。バイバイ。スクワットスクワットチャンネル登録よろしくね。